はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ファッフィーと申します。前回の続き、バイオハザード5ですね、やっていきたいと思います。前回は、どこまでやったんだっけ？この大出現ですね。通り抜けて今から、なんだっけ、油田に向かうんですかね。で、その通過地点、なんか村をクリアしたとこですね。大きい魔死にがいたとこですけれども、前回はそうですね、エンブレムが1箇所はちょっとライフルで狙い損ねたんで取れなかったんですけど、もう1個どっか取り逃してますね。今まで割としっかり取れてたんでちょっと残念ですけど、また気づいたら取っておこうと思います。気づいたらもしあれやったらもしかしたら取るかもしれません。メインはちょっとストーリー進めることなので、とりあえずは進んでいきましょう。はい。では次は処刑場ですね。チャプター3の2、処刑場をやっていくようになりますね。では行ってみましょう。ノーマル。ゲーム開始。だいぶシェバの動きが良くなってきた感じしますね。で、アイテムはもう強化と、セッティング済みですね。なので、これで行ってみたいと思います。そうですね。ゴンドラに乗って下り出したところで前回終わりましたね。ほい。じゃあ、ゴンドラを降りていきましょう。ライフルは拾って。なるほど、処刑場ですね。ワニさんが下にいると。よし、じゃあ行きましょう。おい。ちょっと弓持ちがいそうですけど、気をつけたいですね。強い強い。今輪に出ました。出番が ない しょうがないんで、ちょっとアイテム回収しましょうか。私はちょっとシェバが随分暴れてますね。シェバが持ってるライフルの S75 はちょっとリロードが遅いのが難点なんですけど、自分でやると結構外すんでリロードきつくなるんですけど、コンピューターが使うとかなり安定しますから。なんか悪さしてますね。これで奥に行く橋が上がっちゃいましたね。なので、あそこは開けに行かなきゃいけないですね。弓はちょっと嫌だな。爆弾弓すっげえ嫌なんですけど。うわ、刺された。こんな死ぬだろう。あれ、うまく当てられない。いて。はい、取って。これで一応いなくなりましたかね。で、あそこをどうにかしなきゃいけないので、この下だったかな。よいしょ。お金も落ちてる。すいません。ここですね。これを
調べて、まあゴリスの方が行くわけですね。よいしょ。よいしょ。ここは失敗すると即死ですね。はい、楽しい QTE ですね。結構いやらしいタイミングなんですよね。まあ、基本的にはもうどこからとかじゃなくてボタンさえ押せば大丈夫なんで、ボタンの表示だけ注意しましょう。場所で受けれないとか確かなかったと思うんで。はい、えらい偏ってますね。まだ来るのか。もうちょっとですね。上がれた。よしよし。あ、見ると逆に難しいですね。あのワニ出てくるのかなとか見てるとそっちに集中しちゃうんで。これもなんか最初の頃にすごい失敗した記憶がありますね。なんか落ちてないのかな、中に。特に何もなさそうですね。よいしょ。では意外とちょっとここでダメージもらっちゃいましたけど、行きましょう。どうだったかな、ここなんかあったっけ。今ふっと思い出したんですけど、エンブレムがなかったか。ちょっと待ってくださいね。結構ふわふわには覚えてるんですけど、なんかあの小屋の中になんかあったような気がしたんですけど、気のせいか。まあ行きましょう。ごめんなさい。ファークラインの時もそうだったですけど、意外とやり込んだやつって、まあ、やり込んだっていうか、まあ、どっちかというとこう調べたとかよりはしつこくやったって言った方がいいんですけど、やっぱり意外となんか体が覚えてるっていうか、なんとなくふわっとそっちに向かっちゃうみたいなとこありますね。テントがありますね。怪しい雰囲気になってきましたね。トライセルっていうのはその BSA はあの製薬会社の資金で成り立ってる企業なんですけど、そのスポンサーの一社みたいですね。ここなんか虫が、あ、いましたね。よっ。なんかありますね。これはあれですね、まあ、これトライセルのメンバーがアンブレラみたいなことやってたんでしょうね。プラーガを改良して、要するにその村でこう行われた予防接種っていうのがおそらくこのプラーガタイプ3というやつを、そういえばヘビいたな、植え付ける実験だったんでしょうね。まあ、結局やってることはあんまり変わらないっていう感じなんでしょうね。よいしょ。うわ、びっくりした、ヘビかと思った。これなら1個余るからこれ取っちゃおうか。で卵は置いときたい。余裕がなくなってきたな。渡すか。はい、使うの。あ、そう、
まあまあ減ってましたからね。今のなんだ？ヘビいました？気のせいか。なんかニョロニョロって動いた気がするんですけど。こんなものかな？さーて、油田に着きましたね。よいしょ。よし、では油田に突入しましょうかね。あとはないですね、ものは。OK、行こう。じゃあ入ります。これでもすごいですよね、見境なしにじゃなくてちゃんとアービングは通すんですもんね。あの敵味方の区別がきちんとつくのはあのゾンビなんかと全然違いますよね。いって、クリア。なんか久しぶりにパンチした気がしますね。どこだ。弓矢が本当いやらしいですよね。危ない危ない、外しまくりですね。あそこか。うわ最悪。ちょっと先にこっちやりましょうかね。あの奥にもぐるぐるがありますね。あそこにもいたのか。音楽が鳴りやまねえと思ったけど。ほい、OK。回します。あいつがまだいるんでしょうね。ニョロニョロが出た、マジニが。はい、止まりましたけど隠れてたんですね。よいしょ。あ、倒したみたいですね。ナイス。ライフル弾これ取って、また爆弾を投げる。ダイナマイトは結構厄介ですね。あー、ちょっと早かったか。ありがとう。よし、OK。バカだ、自爆しましたね。 OK。 やっぱ3まで上げるとさすがにかなりクリティカルが出ますね。まあおかげでだんだん本当お題と変わってきましたけど、全然パンチしないあとちょっと落ち着きが足りないですね。一日で一気にこうやっちゃうといいんでしょうけど、まとめてやるとそれなりにうまくいってる気がするんですけど、一日空いた時なんかはもう全然ダメですね。はいはい、出ました。ああ感知爆弾欲しいな。今捨てれるものがないか。どうするか、ま、もう回してしまうか。間に合うでしょう。間に合わない。ああ味方でも一撃なのかこれ。すみません、ちょっとあんまりお茶こいたら危険ですね。そしたらちょっと開けましょう。外して外して、ショットガンでやっぱ一気に殲滅したいとこですね。こうしようかな。どこからなのか。あらま、これはちょっと飛ばしましょうね。最初からだ。よいしょ。
これはいらない。うい、うん、シェバがやっぱり強いですね。ああうまいね、さすがシェバさん。よし、では、ああ違う違う、ここを回して、ほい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 、はい、ちょっとまとめて。ナイス、あいだ、撃たれてる。あ、抜いて、引っかかってる。オッケー。こいつ弓しか使えないですかね。ということは、一回あっちに行って、あのぐるぐるを回しましょう。あ、違う違う、ここだ。ちょっと失礼。うんうん、すいません。喉があんまり、やっぱり良くないですね。はい、こっちに連れてきて。はい、行きます。昔あのこういう遊具ありましたけど、あのアスレチックにあってすごい楽しかったですよね。今時は割と公園とかでも見るんですけど。火が止まりましたね。下降りようか。おいで、この辺に設置しちゃおう。よし、これでショットガンに持ち直そう。あれ、おいで、早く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 、ほら、よし、行くよ、おりゃ、うん、おお、ちょっと待って、あ、ついに来たか、チェンソー祭りだ、申し訳ねえ。いやー、これ嫌いだな、やっぱショットガンも結構近くて怖いな。まあ同じは同じか。そしたら、いや、落ち着こう。まずは落ち着いていきましょう。ああ、詰まり始めましたね。ここからなのがちょっときついですね。ちょっとアイテムを後回ししましょう。はい、ありがとう。あいつか、あ、引っかかってる、まだ。いや、落ち着こう、まずは落ち着いて。 OK、 ちょっともう出し切っちゃいましょう。おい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 、ナイス、プッ。まだ爆弾持ちがいたのか。あ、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 助けてくんないの。サキュー、ふめふめ、よし、降りて、当たらねえよ、ほい、はい、ほい、痛い、ありがとう。ちょっと爆弾野郎はさっさと始末して。
危ないよ。オッケーオッケーオッケー。まだいるかな。撃ってきてますね。抜いて。一番向こうのやつかな。ちょっとアイテム消える前には回収しておきたいですね。こいつか。よし、 OK。 なんかすごい引っかかりますね、狭いとこで。でお金回収。さてと、問題やっぱチェーンソーですね。渡しておきます。で反対に渡ろう。とにかく近づきすぎないように、慎重に。ここと小石榴弾も使えるかもしれませんね。ここに感知式爆弾ありましたね。間に合うか。あ、引っかかった指が。OK 開きました。降ります。ここ置いときましょう。どこ行ったの。ん、来たよ。違った。逃げて逃げて、危ない。固まるから怖いな、これ。いや、これ当てづらい。おい、腕つっちゃった。マジか。よくないですね、これは。ちょっとショットガンやめますわ。これちょっと硬直が意外と大きいな。あ、もうライフルじゃない、マグナムとかで一気にいった方がいいかな。弾が地味に減っていきますね。いや、よくないよくない。シェパーをどう使うか。結構引っかかってますよね。ほい。てくれ。くっそ。 OK、 よし。ほい。お前なんちゅうもん持ってうろうろしてるんや。怖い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 。ちょっと待って。いや、これやばい。わ、いろいろやばい。ちょっと待って。ありがとう。よくないぞよくないぞ。お着はいけない。先行手榴弾があるといいんですけど。よし、よし、 OK。 弾がなくなるなくなる。
ちょっとやり直しポイントがこれきついですね。すいません、ほんと何回も同じの見せちゃって。あ、先行あった。チェーンソーに正直いいのってなんだろうっていう感じなんですけど。なんか丁寧にハンドガンで当ててパンチする方が楽な気がしてきましたけど、まあそれはそれで、前と違ってちょっと狭いですからね、これ場所が。気をつけないと、やっぱり今、シェバともお互い引っかかったりしてますしね。回せ回せ。OK。はい、もう何度も見た光景で申し訳ないんですけど、いきます。よし。まずは1人きちんと潰そう。ちょっと距離を取って、ほいよ。あれ、外してる。よいしょ。ああ、シェバがやってくれたんですね。よしよし。体力フルでも一撃は結構きついですね、やっぱり。あげる。反対側から先に、まあ、あんまり変わらないよな、結局。よし。マグナムとハンドガン。まずはこの、感知式爆弾をしっかり当てるようにしましょう。で、まずはこれを使ってしまう。うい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 
ほら、あ、逃げ決めいかない。はい、 なんかすごいリロードしてる。もうなくなったよ。怖いぞ。まずいまずい。行こう行こう、シェバ行こう。まだ弾あるね、シェバの。どこがいいだろう。避けるのか。引っかかんなよ。どこ行くんだ。よし、ほい。シェバどうした。よし、2発でひるみますね、頭は。追撃してくれるといいんですけど。よしよし、いい感じ。もうちょっと広いとやってくれるのかな。シェバが追撃してくんないですね。こっちでやろう。ここだよ、ここ。あ、これダメダメだ、無理。当たらないでね、シェバ。ナイス。ほら、なんで追撃しなくなったんだ。これ、えらい忙しそうに。あ、これまずい。ちょっと待ってよ、これ怖いな。まずいぞまずいぞ。変なとこ逃げちゃった。これどうやって上上がるんだ。どこ行った。なんでシェバ仕事しなくなった。ナイス、オッケー。よし、倒しました。でこれがいらないので渡しておく。これ青パンか赤パンはどっちか、嫌な予感がするんですが。なんか復活した気がするんですけど、ちょっと行こう。よっ。ああ、絶対ってわけじゃないのかな。最悪なことに、チェーンソー男を復活するやつがいるんですよね。トリガーが何なのかがよくわからないんですけど、それで赤と青と違った気がするんですが。ちゃんと死体が消えないでしょ。どっちの方が強かったんだっけな。まあまあ行きましょう。ちょっとまだまだこれ入り口なんで、とんでもないところで時間食いましたね。もう30分経ちましたよ。ちょっとすいません。あ、すいません。よし、もうこの子はもうチェンソー祭りなんで、すでにマグナムの弾がないのは結構辛いもんがありますけど、ハンドガンでもいい感じですね。だいぶ叩かないといけないですけど。ジョシュ生きてましたね。Why did you not retreat?
I mean, we are no match for them. I've got unfinished business. The hard drive containing data on the BOW experiment had a picture inside. The picture was of Chris's friend. A friend? I'm not leaving until I catch Irving and find out what the hell's going on here. Let's save the chit-chat for later. なんかでもジョッシュがすごい怪しく見えるんですけどね。あ、ライフルを強化するとシェバが優秀すぎて仕事がない。いいよ。あとは取っとくものはないですかね。はいはい、また来たよ。うわ、よし、ほい、どこでしょう。あ、踏まなくてよかった。おお、叩くな叩くな、お前は。ナイス、おるやん。で、踏む。んが、おりゃ、よし、あの、あ、危ない。連携できるとやっぱ決めちがいいっていうか気持ちがいいですね。はい、で、こりゃ OK。 ちょっと待って、お前らちょっとパニクりすぎ。うんが、こんなものかな。まだ音が止んでませんね。あれ、どこにいる。飛び越えるんじゃん。これは特にやまないタイプですかね。じゃあ登ります。行こう行こう。はい、急げ急げ。ナイス、ほい。よいしょ、こいつは片付けなきゃダメでしょう。うん、ナイス。ん？反対か。本当コンピューターのエイム優秀ですね。なんかだんだん余裕がなくなって。あの、うろうろするようになりましたから自分のエイムは。よいしょ、はい、よし、
ちょっとですね、ここが山場ですね。ありがとう。ああ、また6解除の間時間稼ぎですね。そして当然のように出てくるチェーンソーなんですよね。ああ無理か、置きましょう。ナイス、よし、おりゃで、他に使えるものがないんですけど、開いた。ちょっと一回は挑戦してみましょうか。あら、まいつい、危なかった。ほほほですね、本当やべえやつだな。がちょっと上手にこの辺で出入りしながら行きますか。やばいやばい、どいて。ん、待てよ、これクリスだけじゃないのかな。いや、クリスが来てますね。いいよいいよ、雑魚はどんどん湧くのか。まずいまずいまずい、危ない危ない。いいで、まずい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 わ。今のは死んだと思いました。死ぬ死ぬ死ぬ、いや、やめやめてください。ちょっと待って待って、援護が欲しい、援護が。あ、ごめん、ああ回復しに来てくれたのか。一緒やろう一緒やろう、ほら、怖え、この野郎。死ねえ、よしよし、オッケー、死にました。これで終わりかな。まずいか、欲張りすぎた。ナイス、ちょっと弾だけ回収したいんですけど。これは無限かな。ナイス、よしよし、ハンドガン、こんなもんか。これはキリがないですね。ちょっと逃げよう、ごめんなさい。ちょっとこれは回収して、あ、いいよいいよいいよ、もう皆さんいいですいいです、ごめんなさいごめんなさい、僕が悪かった。うん、行こうね。Are you okay? Yeah, I think so. I'm okay. It looks like Irvin is trying to blow up the place and make his escape. You must stop him before it is too late. I'll try to find us a way out of here. All right. We'll go after Irving. Good. Okay. Now there's a dock up ahead. That is probably where he's going to make his break. Copy that. And Josh!
Be careful. Let's hurry. Okay. これも初見の時の感想はあれでしたね。絶対裏切り者か死にフラグでしょって思ったんですけどね。ここは入れる。よし。あ、でもハンドガンってやっぱ結構強いんですね。やっぱり結構取り回しは楽ですしね。はい、行こう行こう。さてと、ここは最初は扉が全て開かないので、まあ先に行きましょう。その前に渡しておこう。うん、いいね。手榴弾もらっとこうかな。マグナムがもう使い物にならないですね。よし、武器はハンドガンと手榴弾。譲る、もらう。で、あ、もう始まっちゃいましたか。なんか分かれちゃいましたね。誰かに似てますよね、アービングって。こういう役者さんなんかいたような気がするんですけど。本当は楽しいマジニラッシュのはずなんですけど。はい、では爆発する前に2分以内に反対側に行ってボートに乗り込まないといけないですね。よし、ここはちょっとあんまり無理はしないように行きたいところなんですが、最悪だよ。どうだったかな。あったあった、やっぱりなんとなくの記憶で。どけ。ちょっとアイテムそこまで拾ってるはないか。あと1分。よし、こう行こう。ごめんごめん、急げ急げ。うわうわ、ちょっと待って、誰だ爆弾投げたのは。ありがとう、行こう行こう。ないな。まずい。うわ、助けてください。ありがとう。よし、爆弾も開いた。あと18秒。よし、行こう行こう。もう無視だ無視。行こう行こう。死んじゃう死んじゃう。あれ、みんな乗らないの。あ、無事でしたね。
はあ、いや今回はきつかったですね、本当。チャプター3の2クリアです。まあ本当チェーンソーが全てだったですね。なんかうまい対処方法あったような気もするんですけど、まあ今強武器あんまり強化してないんで、あのショットガンも最初のまんまでしたからね。まあその辺とあとは狙うタイミングはちょっとよく分かんなかったですね。まあ何回も失敗しちゃって申し訳なかったんですけど、まあひとまずなんとかクリアということで、で、次はおそらく失礼、あの船に乗って逃げたアービングを追い詰めるために船を追っかける形になると思いますけど、あの仮面の人がまあ離れていっちゃいましたけど、ちょっと気になるとこですね。本当最初、まあ、ストーリー自体は申し訳ない、結構中身やったんで覚えちゃってるんですけど、あの初めてやった時っていうのはもうこの時点でなんかこうすごいジョッシュ怪しいなとか、まあ最後なんか華々しく散る感じとか思ってたんですけどね。まあその辺はまあもしご存知でない方がおられれば、あの追ってみていただいたらいいと思うんですけど、そういう雰囲気はでもちょっとありますよね。そうですね、まあひとまずは無事に 3-2 も終わりましたんで、まあ大体自分のゲームの腕はこのぐらいです。あんな感じでちょっとドタバタするとあのエイムが分かりやすくフラフラするので、あのパニックってるのがすごい分かりやすいと思うんですけど、まあそれでもこう無理に倒しにはいっちゃうっていう、まあだから死ぬんですけどね。はい、まあまたちょっとこんな感じでドタバタしながらも楽しくはできてるんで、手汗今日はすごいですね本当よし、はい、ではまたお会いしましょうね。ここまで見ていただいた方大変ありがとうございました。またそうですね、もうちょっと続き取れるかなと思いますんで、また近いうちに3の3かな、やっていきたいと思います。はい、では今日はこの辺までにいたします。長時間ありがとうございました。はい、失礼します。